足尾銅山が近代化を果たしていく中で、技術力のない日本がなぜここまで発展してきたのか不思議に思いませんか？その近代化を支えた一人の人物がいました。そしてその陰で日本が直面していく公害被害は拡大していきました。さらに私たちが学んだ歴史に驚きの事実がありました。真実とともに当時の資料をもとに紹介してみたいと思います。足尾銅山と聞くと、鉱毒事件の次に来るのが近代化産業という言葉です。近代化は従来の手作業に代わり、蒸気機関などによる大規模開発を示しますが、足尾銅山は海外からの本格的な設備導入が開始された頃で、日本でも導入事例のない設備が多くありました。削岩機の導入。従来は手作業で岩を砕き掘り進めていましたが、明治15年に兄鉱山で実用的な削岩機が導入され、手作業よりは効率が良いとされました。明治18年には明治政府から払い下げ品として足尾銅山にも削岩機が導入されました。しかし手掘りより3倍早い一方で、導入費用を考えると手掘り作業費と大差がないのが問題でした。電話の導入。明治10年、日本に電話が導入されました。主に鉄道設備、警察などの重要機関に限り導入が開始されていましたが、明治19年、民間としての導入は足尾銅山が日本最初の導入者となりました。主に坑道内部と外部の連絡手段として利用され、その後は各坑道、事務所などの連絡用に電話線が仮設されました。民間の一般電話サービスが開始されたのは明治23年で、東京・横浜間のみでした。日本で最初の民間電話設備として、現在も掛水クラブに交換機などの貴重な設備が残されています。運搬設備の導入。足尾銅山の銅は年間6000トンに及ぶ膨大な採掘量でした。これを従来の人力で運び出すにはかなりの労力と輸送ロスが問題とされました。そこで徐々に普及しつつあった軌道敷設によってトロッコで鉱石を搬出する方法が採用されました。トロッコは水平な場所であれば人力でも問題なく押し出すことはできますが、勾配があると数百キロの鉱石を搬出するのは一苦労です。明治20年頃には馬によってトロッコを牽引させ運搬させていましたが、勾配の大きいところでは馬でも難しく搬出に時間がかかりました。そこで明治24年に日本初の電気機関車により貨車を連結させて鉱石の大量搬出を可能にしました。こうした近代的な産業設備の利用により、足尾銅山の採掘量は従来の手掘りより格段に飛躍しました。また設備の背景には電気制動法を導入した技師ヘルマンがドイツとの橋渡しをしていました。明治20年、東京築地にドイツ人技師が経営するシーメンス・ウントハルスケ社が看板を上げました。ドイツの電気機器メーカーですが、現在のシーメンス社のことです。シーメンス社が日本販売網を広げるために派遣したのがヘルマン・ケスラでした。ヘルマンは自社製品の営業だけではなく、技術者として営業から設計、設置、修理まで対応できる優秀な電気技師でした。後にヘルマンの下で直接指導を受け、電気化学工業の父と呼ばれた日本窒素肥料創設者である野口従もヘルマンの大切な教え子となりました。ヘルマンが日本に来る以前に古川と関係はありました。古川の製品である銅をヨーロッパ諸国で販売した際、青銅を純銅に引き上げる技術相談をしたのがヘルマンだったと言われています。ヘルマンは電気青銅法に必要な発電機、電線、
その他諸設備をドイツから輸入し、古川ブランドとなった純銅の製造に大きく貢献しました。日本は近代化の幕開けを果たしましたが、その教育を受けたわけではないため、多くの鉱山事業者は設備導入の知識がなく、多くの失敗を残す結果になりました。古川も同じで、他に相談できる会社がなかったため、削岩機の導入のように効率は良いが設備導入費、稼働に蒸気設備が必要で、新炭の消費量が多く、結局のところ手作業と費用は同じになるというものでした。しかし、他国の売り込みは諸外国へ日本の資金が流出するとして、現在でも批判的な考えは多いです。古川にシーメンスが取り入っているなどの批判を唱える人もいましたが、実際は軍事協定締結の意思もあり、価格だけではなく、特許などの斡旋もシーメンスが必死に動いていた経緯があります。ヘルマンの来日は単にシーメンス社の普及活動ではなく、技術支援として足尾銅山に多くの功績を残しています。水力発電所の導入。電気が日本に導入された当初は、火力発電所による電力供給が一般でした。石炭などの燃料があれば、どこでも発電することができたからです。足尾銅山でも明治18年に削岩機の導入時に、コンプレッサーの動力利用が開始されたため、本山地区に本山火力発電所が建設されました。当時は動力所として蒸気機関が設置されましたが、明治20年には発電機も併設され、構内で電灯の利用が開始されました。しかし、燃料は精錬所の稼働率が上がると同時に、新炭の入手も困難になり、近隣の山林から切り出す状態になっていました。このままでは、近いうちに燃料の枯渇で、操業停止に陥ると懸念されました。こうした事態を踏まえて、ヘルマンに電力設備の導入を相談したところ、水力発電所の導入で打開できるとしました。それが、現在も残る的尾水力発電所のことです。ヘルマンは、松木川上流にダムを築造して、ここから水路で発電所へ水を供給する計画を立てました。当時、日本に水力発電技術がなく、初めて建設された宮城県の郡山紡績の発電所は水力発電所でしたが、実用的でないことから数年で廃止されていました。ヘルマンが設計した的尾発電所は、現在の水力発電所と同じ構造のもので、日本で初めて実用的な水力発電所が足尾銅山に誕生しました。的尾発電所の稼働開始に伴い、鉱山の立て坑の巻き上げ機、さらにはポンプなどの設備が電力化され、新炭の利用減少につなげることができました。巻き上げ機の導入。鉱山は鉱脈に沿って掘削が進められていきます。地上より高いところ、つまり山の中腹を掘削する場合は、掘削した鉱石を縦坑型のホッパーとして利用し、ここに落下させて、搬出坑道からトロッコで搬出する方法が利用できます。しかし、鉱脈が地下に及ぶ場合は、鉱石をエレベーターなどの設備によって地下から引き上げる必要があります。ここで利用されるのが巻き上げ機です。巻き上げ機はワイヤーで接続された貨車などに鉱石を積み込み、傾斜を巻き上げる、またはエレベーターのように真上に巻き上げることが可能です。こうした設備は従来の手動式の巻き上げ機に比べ、大量搬出を可能にしました。また、設備も電動のため、風通しの悪い坑道内で蒸気などを使用しないことから、安全に鉱石を巻き上げることができるようになりました。当時、モーターなどの設備は国内生産が開始されていないことから、海外から導入されていました。アメリカ製、ドイツ製、イギリス製など様々な設備がありましたが、日本メーカーは輸入したモーターを分解し、これを真似たものを国内販売する会社もありました。こうした中で、シーメンス社はさらなる技術提携を図りたいことから、古川工業とシーメンス社の共同会社である、現在の富士電機を設立しています。古川の F と U、シーメンス社の S と I。
富士という名前は、両者の頭文字を取って名付けられています。ヘルマンは的尾発電所をはじめ、足尾銅山の諸設備を多く手掛け、他社鉱山より足尾銅山は早い近代化を歩むことになりました。しかし、出荷量が増える一方で、大きな問題も影を落としていきました。足尾銅山の発展と同時に、多量に採掘されてきた銅は、日米が苦心した純銅としての販売も可能となってきました。多量に採掘した銅鉱石は、選鉱作業を終えると、精錬工場である程度の銅製品になります。さらに純銅にするために製銅工場へ運ばれ、ここで高価な銅が誕生します。この作業工程を通過するごとに、採掘した銅は徐々に軽量化されていきます。つまり、銅以外の不純物質を排除する作業が、純銅への作業工程となります。しかし、公害問題はこうした中で発生していました。明治18年、足尾銅山下流の渡良瀬川で、魚の大量死が発見されました。近隣住民は足尾銅山からの排水が、渡良瀬川に影響を及ぼしていると考えました。しかし、明確な要因が分からず、公害の始まりとされませんでした。むしろ、足尾銅山周辺の山林の減少について、人々は注目を集めていました。精錬工場が新規で建設された明治17年、増産体制に入ったこともあり、燃料の新炭の需要は高騰しました。当初は渡良瀬川下流地域から購入していましたが、販売者が工場の稼働に必需品だと知ると、増額した新炭を販売するようになり、工場としてもこれ以上購入ができないとして、工場近辺から新炭を切り出すことにしました。さらに、工場だけではなく、鉱山府の増加とともに、生活用の新炭も必要になり、銅山周辺の山林は徐々に姿を消していきました。また、当時の精錬技術は、精錬時の排ガスを煙突でそのまま廃棄していました。排ガスには鉱石に混入する不純物などが、精錬時の高温で気化して、これが猛毒ガスとなっていました。特に銅鉱山では鉱石内部に硫黄が多く含まれており、これを高温処理すると空気と反応して二酸化硫黄として多量に発生します。二酸化硫黄は水に反応しやすく、山の木を枯らし、草花を根元から枯らしていきました。さらに二酸化硫黄は空気中の水分と結合して硫酸になり、雨が降れば硫酸の雨が降る始末でした。新炭としての伐木だけではなく、排ガスによる山林の減退も異常なスピードで進んでいました。明治23年8月、足尾銅山に大雨が降りました。枯れた山林には保水力は失われて、雨粒は地表面に浸透することなく、谷に一気に流れ出しました。さらに、鉄砲水になった土石流は、渡良瀬川下流に向かい、多量の土砂を下流に押し流し、川底が引き上がった下流では、堤防が機能できず、洪水は農地を襲いました。足尾銅山が招いた塩害と山林の多量伐採によるものだと、下流住民は工場の操業停止を訴えました。明治24年9月、栃木県は正式に被害補償を支払うとして、反対運動者へ通達を提示し、被害者の多くはこの補償金を受けることにしました。しかし、納得のいかない一部被害者たちは操業停止を訴え、これに拍車をかけたのが田中正造でした。小学校の教科書で必ず出てくるのが田中正造。足尾銅山の公害問題を国会で取り上げ、社会問題化させた重鎮の一人と言われています。弱き者を助け、平等な社会という理念が初等教育で必要とされ、多くの子どもたちがその話を知っています。しかし、社会の仕組みからすると、田中正造の考えは反政府組織そのものとも言われ、その後、
現在でいう過激派団体のトップとして数回逮捕されています。足尾銅山の公害被害は深刻な問題です。ただ、田中正造の訴えは、一部の補償をもらえない人たちに金銭を要求する訴えであり、公害被害者でない人たちも含まれていました。後に、渡良瀬川の公害問題を防止するために栃木県が実施した貯水池問題が発案するたびに反対運動を起こし、公害防止への道を阻害した人物としても有名です。日本の社会は皆平等ではありません。会社組織でも社長という最高指揮者が部下に仕事を与える。こうした社会は足尾銅山もその一つで、明治維新直後の日本軍を強くするために政府は銅が必要であった。そのため足尾銅山を酷使したために公害被害が発生した。しかし銅山の操業を止めれば国力の減退となる。栃木県に打開策を取らせ、何としても操業を続けさせたい。こうした日本としての方針があり、これに背く田中正造は正義の味方である反面、政府の風紀を乱すものとして扱われてきました。私たちが田中正造から学ぶべきことは、民衆の不安を煽り立てるのではなく、弱き者を助ける。この一つだけです。ご視聴ありがとうございました。次回作を急いで制作しております。よろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。